あげようフェニックス、皆さんどうぞご覧ください。平原綾香でした。超ワールドワイドビッグスクリーン復興祈願花火フェニックス9、カウントダウン開始でございます。5、4、3、2、1、スタート。 Every day I listen to my heart in collision.超ワールドワイドな復興祈願花火、見事に打ち上がりました。めっちゃ近いわ。